風が冷たくなって、ハニエ、冬の匂いがした、いつでも僕が笑顔へと変えてあげる。ハニアセヨー、こんにちは、ハニーです。今日は韓国でもとっても有名な曲をご用意しましたよ。韓国ではパクヒョシンさんがカバーをされていますよね。実はこの曲、日本の中島美香さんという方の曲なんですよ。女性の歌声もとても素敵なので、よかったら聴いてみてください。今日も私と一緒に日本語を楽しく学びましょう。それでは始めましょう。 Go go。 はい、伸びた影を歩道に並べ、夕闇の中を君と歩いてる。手をつないでいつまでもずっと、そばに入れたなら泣けちゃうくらい。風が冷たくなって冬の匂いがした。そろそろこの街に君と近づける季節が来る。今年最初の雪の花を二人寄り添って、眺めているこの時に幸せがあふれ出す。甘えとか弱さじゃない、ただ君を愛してる。心からそう思った。君がいるとどんなことでも乗り切れるような気持ちになってる。こんな日々がいつまでもきっと続いていくことを祈ってるよ。風が窓を揺らした。夜は揺り起こして、どんな悲しいことも僕が笑顔へと変えてあげる。舞い落ちてきた雪の花が窓の外ずっと降り止むことを知らずに、僕らの街を染める。誰かのために何かをしたいと思えるのが愛ということを知った。もし君を失ったとしたなら、星になって君を照らすだろう。笑顔も涙に濡れている夜も、いつもいつでもそばにいるよ。今年最初の雪の花を二人寄り添って、眺めているこの時に幸せがあふれ出す。甘えとか弱さじゃない、ただ君とずっとこのまま一緒にいたい。素直にそう思える。この街に降り積もってく真っ白な雪の花、二人の胸にそっと思い出を描くよ。これからも君とずっと。はい、寒い冬に大切な人と一緒に聴きたい曲ですよね。実はこの曲、私のお箱の曲でもあります。ぜひ皆さんも日本語バージョンマスターしてみてくださいね。バイバーイ。今年最初の雪の花を二人寄り添って眺めているこの時に